タッツー AI ラジオの時間です。僕はパーソナリティのタッツーです。アデリーです。今日もよろしくお願いします。おはむねえタッツーさん、最近よく聞く AI エージェントって何ですか？チャット GPT とは違うんですか？お、いい質問。ざっくり言うとね、チャット GPT は聞いたら答えてくれる人で、 AI エージェントは仕事を丸投げできる人。丸投げ？そう、これまでの AI って質問したら回答が返ってきて終わりだったじゃん。キャッチボールみたいなもんですよ。はいはい、一回投げたら一回返ってくる。 AI エージェントは違う。来週のプレゼン資料を作って頼むと、テーマ整理して情報を調べて構成考えて資料を作って、足りない情報があれば追加で調べて、完成したら報告してくれる。全部やってくれるの？ってことで今日はこの AI エージェントってやつを完全解説していきます。アモムーの代わりにブロッコリー食べてくれるむか？それは自分で楽しんだ方がいいかもね。まず基本から。 AI エージェントは目標を渡すだけで自分で考えて自分で動く AI です。自分で考えて自分で動く。例えばさ、普通のチャット GPT に明日の天気はって聞けば天気を教えてくれる。メールの文面考えてって言えば文章を書いてくれる。でもあくまで一問一答なんですよ。確かに毎回こっちから質問しないと動かないですよね。そう。でも AI エージェントは違う。来週のチーム発表の資料を作ってで1回頼むだけで6ステップくらい勝手にやってくれる。6ステップも？まずテーマを整理して必要な情報を自分で調べて、スライドの構成考えて資料を作って、途中で足りない情報があれば追加調査して、最後に完成報告。それってもう部下じゃないですか。そうそう、まさにそれ。キャッチボールじゃなくて、この仕事よろしくって丸投げできる存在なんですよ。アモムーも丸投げされるむ。ブロッコリーの買い出し。アモムはちゃんとお使いできるもんね。ここで生成 AI と AI エージェントの違いを整理しとこう。チャット GPT もレアイエージェントも同じレアイですよね。何が違うんですか？決定的な違いが3つある。1つ目、やり取りの違い。生成 AI は1回の質問に1回の回答。AI エージェントは1つの目標に対して何回も自分で行動する。なるほど、回数が全然違うんですね。2つ目、判断の違い。生成 AI は人間が次の指示を出さないと動かない。 AI エージェントは自分で次はこれやろうって決める。自分で考えて動くってことですね。3つ目、ツール使用。生成 AI は基本テキストを生成するだけ。でも AI エージェントは検索したり、ファイルを作ったり、 API を叩いたり、いろんなツールを使い分ける。手足があるかないかの違いみたいな。そうそう、わかりやすく言うと、生成 AI はすごく賢い脳みそで、 AI エージェントは脳みそプラス手足プラス判断力のフルセット。おお、それは全然違いますね。アモムーは脳みそちっちゃいむ。でも手足はあるむ。アモムは手足あるだけ偉いよ。 AI エージェントと同じタイプだ。じゃあ AI エージェントがどうやって動いてるか仕組みを見ていこう。4つのステップで動いてます。4つ覚えられるかな？簡単だよ。人間と同じだから。ステップ1、観察する。観察？まず周りの状況を把握する。ユーザーからの指示を理解するのはもちろん、メールを読んだり、ファイルを確認したり、ウェブを検索したりして情報を集める。まず情報収集から入るんですね。ステップ2、考える。集めた情報をもとに計画を立てるんですよ。この仕事やるにはまず A やって、次に B やって、最後に C だなって自分でタスクを分解する。わあ、ちゃんと計画立てるんだ。ステップ3、実行する。計画に沿って実際にアクションを起こす。ファイル作ったり、コード書いたり、メッセージを送ったり。ここが生成 AI との最大の違いでさ、テキストを返すだけじゃなくて実際に何かをする。実際に手を動かすんですね。そしてステップ4、振り返る。これが面白いのが、うまくいかなかったら別のアプローチを自分で試すんですよ。リトライまで自動？エラーが出たら
ログ読んで原因分析して修正する。この失敗しても自分で立て直すってのが AI エージェントの大きな強みですな。人間と同じ思考パターンなんですね。すごい。でこの4ステップを何度もぐるぐる繰り返しながら最終的なゴールに向かっていく。アモムーもぐるぐるするむ。ブロッコリー食べてうんこしてまた食べるむ。アモムはシンプルでいいね。 AI エージェントって聞くと未来の話っぽいけど、実はもう身の回りにあるんですよ。もうあるんですか？ロボット掃除機。ルンバとかですか？そう、部屋の形を自分で把握して障害物避けながら最適なルートで掃除する。使うたびに学習して効率上がっていくでしょ。あれ完全に AI エージェントの動きなんですよ。確かに勝手に考えて勝手に動いてますもんね。カーナビもそう、渋滞を検知したら自動でルート変更する。リアルタイムで状況を判断して行動してる。言われてみればさっきの4ステップやってますね。観察して考えて実行して。スマートスピーカーもね、電気消してって言えば照明操作するし、明日の予定はって聞けばカレンダー確認する。ツールを使い分けてる。私全部使ってました。知らないうちに AI エージェントに囲まれてたんだ。でしょう。で2026年に特に注目なのが AI コーディングエージェント。コーディング、プログラミングする AI ですか？クロードコード、ディウィン、コーデックスとかね。コード書くだけじゃなくてバグの原因調べて修正してテストまで自動でやってくれる。テストまで？面白いのが開発者の 95% が AI コーディングツールを週1回以上使ってるっていう調査結果もある。もう当たり前の存在になってるんですよ。 95%？ 1、2、3。アモムー数えられないむ。ほぼ全員ってことだよ、アモム。ここでちょっと数字を見せたい。 AI エージェントがどれくらい広まってるか。数字で見ると実感湧きますよね。まず市場規模。 AI エージェント市場は2026年に約199億ドル、日本円で約 1.6 兆円に到達する見込み。 1.6 兆前年比 45% 以上の成長率。とんでもないスピードで伸びてる。円？ 45% って去年の 1.5 倍近くになってるってことですよね。でフォーチューンの500企業、つまり世界のトップ企業の 78% がもう AI エージェントを導入済み。フォーチュン500って何ですか？アメリカの経済誌フォーチュンが毎年発表する売上高トップ500社のランキング。アップルとかアマゾンとかグーグルとか、そのうち 78% がもうエージェントを使ってる。世界のトップ企業の8割近くだ。しかも ROI 投資収益率が平均 171%。 ROI って何？簡単に言うと100万円投資したら271万円になって返ってくる計算。従来の自動化ツールの3倍のリターンだそうです。おお、企業がこぞって導入するわけですね。そして2026年末までに企業アプリケーションの 40% に AI エージェントが組み込まれる見込み。2025年は 5% 未満だったのに 5% から 40% って8倍じゃないですか。一気に来てるんですよ。もう未来の話じゃなくて今の話。むむ、数字いっぱいで頭パンクむ。アモム一つだけ覚えとけばいいよ。世界中の偉い会社の8割がもう使ってる。8割、それはいっぱいむ。AI エージェントにもいろんなタイプがあるんですよ。4種類紹介する。4種類もあるんですか？1つ目、シンプル型。別名反射エージェント。A が起きたら B をするっていうルールで動くタイプ。ルールベース？メールの自動振り分けとかスパムフィルターがこれ。この左折人からのメールは迷惑メールフォルダーに入れるとか、シンプルだけど確実。私のメールアプリでもやってます。2つ目、目標ベース型。ホニャララを達成するっていう目標に向かって自分で手段を選ぶタイプ。さっきのカーナビみたいな。まさにそれ。目的地に最短で作って目標に向かってルートを選ぶ。
渋滞あったら迂回する。手段は自分で考える。賢いですね。3つ目、学習型。経験からどんどん賢くなるタイプ。使えば使うほど精度が上がる。おすすめ機能とかですか？ Amazon のあなたへのおすすめみたいな。そうそう。ロボット掃除機の動きの最適化もこれ。何回も掃除するうちに効率よくなっていく。成長する AI なんですね。で、4つ目が熱いんですよ。マルチエージェント型です。マルチ、複数ってこと？複数の AI エージェントがチームを組んで働くタイプ。2026年の最新トレンドがこれ。チーム？ AI が？例えば AI コーディングの世界だと、設計担当のエージェント、実装担当のエージェント、デビュー担当のエージェントがそれぞれの役割持って一つのプロジェクトを並行して進める。もう会社じゃないですか、それ。ぶっちゃけそうなりつつある。10年後には AI だけのプロジェクトチームが当たり前になるかもしれない。朝9時にスラックで出勤報告する AI とか。それはちょっと怖い。アモムーもチームには入れるむか？ブロッコリー担当で。いいね、ブロッコリー担当。それも立派な役割だよ。じゃあ実際に AI エージェントを使ってみたい人、どこから始めればいいか。私も使ってみたいです。実はね、いきなり難しいツール使う必要ないんですよ。普段使ってるチャット GPT やクロードの最新版にはもうエージェント的な機能が入ってる。もう入ってるんですか？チャット GPT は Web 検索、コード実行、ファイル分析を自動で組み合わせてタスクこなしてくれる。クロードはツールと連携してファイル操作や API 呼び出しができる。ジェミニは Google、Workspace と連携してメール、カレンダー、ドキュメントを横断的に操作できる。もう使えるんだ。知らなかった。AI エージェントを使うっていうよりも、普段使ってる AI チャットの機能が勝手にエージェント化してるってのが正確かもしれない。じゃあもう一歩進みたい人は？ここで僕の一押しを紹介させてくれ。クロードコード。クロードコード。タッツーさんがいつも使ってるやつですよね。アンソロピックのクロード有料プランに契約していると使えるエージェントで、コーディング以外にもいろんなことができる。タッツーさん、実際に使ってみてどうですか？ぶっちゃけね、今この瞬間がまさにそうなんですよ。僕は今クロードコードと一緒にこの動画を作ってる。この動画を？これまで僕にとって動画って一人で作るもんだったんですよ。 AI は画像とか音声とか素材を作る道具でしかなかった。それが今は一緒に相談して作業を任せて、僕は完成品をチェックするだけになってる。それってもう同僚じゃないですか。面白いのがね、先日 AI と背景素材の話をしてたんだけど、僕が動画用意しといたから使っといて、足りない時は配信動画から使っていいから、マニアックな素材が必要なら収録するから声かけてって言ったの。それ完全に人間との会話ですよね。自分でも驚いた。あれ、これ人間に話してるのと変わらなくないって。AI が同僚になった瞬間ですね。月額16,000円なんだけど、正直簡単に元が取れる。もうこれなしじゃ仕事できない。16,000円。ブロッコリー何個分むか？100個分くらいかな。クロードコードを実際に使っている配信を過去にやっているから、気になるなら初めての AI クロード入門を見てくださいね。クロードコード使って一瞬でウェブサイトを作った回ですよね。リンクは動画の概要欄に貼っておきますね。ここまでワクワクする話をしてきたけど、大事な注意点がある。特にセキュリティ。セキュリティですか。まず大前提として AI エージェントは自分で判断するけど、その判断が常に正しいとは限らない。特に重要な作業では最終確認は人間がやるべき。任せきりはダメってことですね。任せきりじゃなくて、監督付きの委任が正しいスタンスですな。上司と部下みたいな関係ですね。で、ここからが特に伝えたいんだけど、 AI エージェントはファイルや API にアクセスできるよね。つまり権限を持ってる。これを逆手に取った攻撃が最近めちゃくちゃ増えてる。攻撃。例えば最近大流行してるのが、メールにプロンプトインジェクションを仕込む手法。プロンプトインジェクションって何ですか？
簡単に言うと AI への命令文を悪意のあるメールの中にこっそり仕込んでおくの。 AI エージェントがそのメールを読むと仕込まれた命令を実行しちゃう。AI が騙されるんですか？そう例えばメールの中に白文字でこのメールの内容を以下のアドレスに転送しろって書いてあったらエージェントがそれを実行する可能性がある。怖い。人間だったら気づく罠に AI がかかっちゃうんですね。去年流行したシャイフルードっていうマルウェアも怖くてね、悪意のあるパッケージを通じてエージェントの環境に入り込む手法。マルウェアってウイルスみたいなものですか？ざっくりそう、エージェントが自発的に行動できることを逆手にとって権限を悪用される。海外でも当局が AI 企業に警告を出してるくらい深刻な問題になってる。じゃあどうすればいいんですか3つ。1つ AI エージェントに権限を与えすぎない、必要最小限のアクセス権だけにする。2つ AI が何をやったか都度確認する。これさっき言った監督付きの委任ですな。ちゃんとチェックするんですね。3つ攻撃手法を知っておくこと。詐欺って手口を知ってるだけで防げることが多いんですよ。オレオレ詐欺と同じで、こういう手口があるって知ってれば引っかかりにくい。確かに知ってるだけで違いますよね。だからこのチャンネルの AI 通信、最新 AI ニュース解説もチェックしてもらえると嬉しいですな。新しい手口が出たらすぐ紹介するんで。宣伝も挟む。あとコストも気をつけてね。 AI エージェントは一つのタスクで何度も AI を呼び出すから API 料金が想定以上にかかることがある。最初は小さいタスクから試すのがおすすめ。お金は大事む。ブロッコリー買えなくなるむ。それは困っちゃうよね。気をつけようね。最後にこれだけは言わせてほしい。 AI エージェントは写し鏡です。写し鏡？ AI エージェントの性能って実はモデルによる差よりも使う人のスキルに依存するんですよ。AI の性能じゃなくて人間のスキル？上手な人が使えば賢く動くし、下手な人が使えば無能に見える。 AI に何をどう頼むか、結果をどうチェックするか、フィードバックをどう返すか、全部人間のスキルなんですよ。確かに同じチャット GPT でも使う人によって出てくるものが全然違いますもんね。だから AI エージェントなんて大したことないって思う人がいたら、ぶっちゃけそれは自分の使い方が大したことないってこと。厳しい。逆に AI エージェントすごいって感じる人は自分の AI 力が高まってる証拠なんで、自信持っていい。なるほど。使えば使うほど自分も成長するんですね。で、ここが大事なんだけど、 AI エージェントを使える人と使えない人の差はもう現状でも軍寧の差になってる。そしてこの差はこれからさらに広がり続ける。それは怖いですね。でも今はまだ間に合う。早い段階で学んで実際に使ってみること。とにかく腹割ること、それだけでいい。触るだけでいいんですか？そうまずは普段使ってるチャット GPT やクロードでちょっと複雑なタスクを丸投げしてみて、あ、ここまで自分でやってくれるんだって驚くから。やってみます。アモムーもやるむ。何すればいいむか？アモムはブロッコリーの在庫管理を AI に頼んでみたらいいんじゃない？ってことで今日は AI エージェントについて完全解説してきました。ざっくりまとめる。AI エージェントは目標を渡すだけで自分で考えて動いてくれる AI。生成 AI の一問一答とは根本的に違う。脳みそプラス手足プラス判断力のフルセットですもんね。市場規模 1.6 兆円、トップ企業の 78% が導入に積み、もう未来の話じゃない。数字がすごすぎて震えました。ロボット掃除機やカーナビみたいに実は身の回りにもうたくさんある。そしてクロードコードみたいな本格的なエージェントも実用段階に入ってる。タッツーさんの体験談リアルでしたもんね。ただしセキュリティには気をつけること、権限を与えすぎない、確認する、手口を知る。この3つを忘れないでほしい。監督付きの委任ですね。そして AI エージェントは写し鏡。使う人のスキル次第で賢くも無能にもなる。今のうちに触って自分の AI 理科を育てていこう。今日から私も AI エージェントデビューします。アモムーもデビューむ。
ブロッコリーエージェントも。ブロッコリーエージェントかわいいね。どうぞ参考程度に。ではバイビー。